たまたまドラマーの田中亮です。本日はですね、先日募集した企画ですね、皆様のドラムセットを投稿していただいてそれを紹介するというですね、第1回あなたのセット何ですかという企画のまとめを行いたいと思います。亮田中。はい、というわけで今回のこの企画ですね、なんとツイッターで投稿してくださった方が15名もいらっしゃいまして、本当に僕ね、この企画を始めた時はもう誰も投稿してくれなかったらどうしようなんてちょっとドキドキしてたんですけど、15名の方が投稿してくださいまして本当はありがとうございます。さらにはですね、この YouTube のコメントの方にツイッターやってないんでということでコメント書いていただいた方が12名いらっしゃいまして、まあ多少この、ツイッターとYouTube の方で被っている両方書いてくださった方もいらっしゃいますけど、それでも15名と12名書いていただきまして本当にですねありがとうございます。 Twitter で投稿してくださった方はですね、概要欄にリンクを貼っておりますのでですね、皆さん見てらっしゃる方もですね、あ、この人こんなセットなんだというのは実際に Twitter の方に飛んで見てみるのも面白いかなと思います。それで皆さんのね、こう情報がいろいろ共有できていろんなアイデアが湧いてきたりすると面白いかなと思います。じゃあ早速見ていきたいと思います。今ですね、ここに今パソコンがあるんで、これで順番にこのハッシュタグあなたのセットで見ていこうかなと思います。なので最初に投稿してくださったから順を追って見ていこうかなと思います。まず最初ですね、ヤナ・モスダさん、これがですねいきなり最初に来たのがですね、こうすごいアイディアのセットなんですよ。お家で叩くことを考えたどり着いたセットですということでですね、カホンなんですね。カホンをに座ってそのカホンをペダルで操作するという感じになってて、であとローボリュームですね、ジルジャンのあの穴開きシンバルを使っていらっしゃるということですね。白井さんのスネア使ってらっしゃる、なかなか渋いですね。そして、DW のペダルにタマのソフトサウンドビーター、あのスポンジのやつですね、あれをつけてデコラのカホンを使ってらっしゃるという、いいですね。いやこれ最初にね、このカホンセットが来た時、いきなりアイディア系かと思ってすごいなと思ってワクワクしちゃったんですよねまさかこんなに考えられたセット、僕こういうね考えられたアイディアセット大好きなんで本当にありがとうございます。いきなりこんな投稿していただいて、ヤナ・モスダさんでしたありがとうございますそしたらですね、お次1位のぞみさん、のぞみさんでいいのかな、グレッチのブルックリンキットですね、18、12、14っていうこのこだわりがですね、全体的に水平で低め、あ、いいですね、低いの大好きです僕。でタムはスネアスタンドにセットしていて、スネアとタムは同じくらいの高さにセットしてあると、あ、そういうこだわりはあるんですよね。これなんかあれですよね、読んだらヨッチさんのセッティングに憧れてっていうのが書いて、そうヨッチさんリスペクトでって書いてありますね。ヨッチさん昔ね僕対バンしたんですけど、多分もうすでに僕のことなんか覚えてないんじゃないか僕はペペロンチーノっていう曲が好きだったんですけど、今も演奏してるのかな、どうなんだろう、わかんないですけど、このね1位さんのセット、ちょっとね僕個人的に気になったのは、あのキックの向こう側にですね、このシンバルケースみたいななんか丸いのが見えるんですよね。これなんだろうと思って、こう正面から撮った写真にはないんですけど、そうじゃない写真にはついてるんで、これはなんか音を調整するために置いてるのかなと、置いてるとしたらこれ何を置いてるんだろうってちょっとね気になったんで、もしよかったら教えていただけると嬉しいです続きましてですね、和田直さん、和田直さんのねセットはですね、これ何が驚いたかというとですね、キックなんですよ。深さが20インチあるらしいんですよ深さ20ですよ、めっちゃ長いですよね。もうなんかあのビニーポールかっていう感じのビニーポールはね 24×24 っていうねなんじゃそらっていうバスドラを使ってるんですよ。もうちなみにあの人はねタムが 14×14 の 15×15 っていうね、意味がわかんないですよねほとんどもうサイズ的にフロアをここに目の前につけてるみたいな、ちょっと話がそれましたね。でこの和田直さんのセットはですね、タマとパイステの組み合わせですね。スタークラシックブビンガでタムが10、13、16、あ、10で13、16なんですね。12、16じゃなくて、結構なんかこだわりかもしれないですね。そこについては特に書いてないですけど、あとね、このチャイナが高いのいいですね。なんかこのロックな感じがして、これね、僕大好きです、こういうの。この和田直さんですね、社会人初ボーナスで購入された
当時のタマの最高グレードのドラムということで、スタークラシック部品がめちゃくちゃいいですね。これ僕も叩いてみたいです。そしてこのキック踏んでみたいです。うんと、投稿ありがとうございます。和田直さん、荒木さん、荒木勝利さんと読むのかな、違ったらすいません、荒木さんですね。アレックス・ルーディンガー氏の初期左右対称セッティングに憧れてそれを目指してた。アレックス・ルーディンガーってこれね、僕ねちょっと分かんないんで今調べてみますね。ウィキペディア出てきました。ニューメラスメタルバンズインクルーディングオーディナンスコンカーリングディストピアグッドタイガーみたいなバンドをやってらした。そうです、メタルドラマーなんですね。ちょっと僕知らなかったです。こういうのもいいですよね。なんかこの知らなかったドラマを知ることができるっていうこの企画の副産物、こういうのがですねあるからやってみたかったんですよね、この企画を。すごい勉強になるんですよね。そしてこの左右対称セッティングっていうことですね、右にも左にも同じものが置いてあるということですね。いやこれいいですね。スタックスラッシュは曲、あスラッシュじゃない、スプラッシュは曲によって位置変えてて、スタックも足してると。ツータも独立させたいけどスタジオレンタルで下ろすの大変やし、正直妥協してると。そうレンタルでね借りるとなかなかねこう好みに全てカスタマイズしてるとそれだけで時間終わっちゃうみたいなとこありますからね。いやすごくわかります。いやでもこれこのセッティングはかっこいいですね。ちょっと僕もこのアレックス・ルーディンガーさんをねちょっと調べてみようと思います。知事さんのセットはですね、こちらまたタマですね。画像のみですが吹奏楽での本番仕様です。タマをなるべく低く水平に配置できるようにバスドラを18インチにしてるところがこだわりポイント。あ、いいですね。僕ね18インチのバスドラがねちっちゃいの大好きなんですよ。昔ねアメリカで使ってたやつも18インチでもうこんだけあれば十分じゃんっていう感じで18インチ使ってたんですよね。これなんかシルバースターでこの見た目だともう彷彿とさせるのは村田タムさんなんですが、村田タムさんも好きだったりするんですかね。かなりなんかセッティングタムの数とかも似てるっちゃ似てる感じもするんですけど、でもこれすごい叩きやすそうで、どんなジャンルでもいけそうないい感じのセットですよね。すごいこのカラーリングもね、この白と青のフェードが綺麗で、このセットね好きですね。僕は個人的にこのキックが18ってのがやっぱいいですね。知事さんありがとうございます。そうしましたら続いてはですねシュガーさんですね。シュガーさんのセットはですねこちら電子ドラムなんですよ。それが、ドラムテックディアボロっていうものかな。これね僕ね正直ねこのメーカーを知らなかったんですけど、すいませんなんかさっきから知らないってどんだけ不勉強なんだお前はっていう話なんですけど、そのセットにモジュールはローランドの TD27 ですね、 V ドラムのやつですよね。でシンバル類もついてると。でキック18のスネア13、タムが8、10、12、13プラス BT1、 BT1 ってなんですかねちょっとわかんないですけど、主要ハードウェアは基本ヤマハでビーターパールということです。そうですねこれエレドラだけどサイズがいろんな種類があるっていうことなんですね。パッと見た感じは普通のアコースティックドラムみたいな感じで、あの ATV の A ドラムみたいな雰囲気を持ってますね。これかっこいいですよね。これ何がいいかって僕ね、こんな、なんか40過ぎのおっさんが何言ってんだって思われるかもしれないですけどね、タムの下にぬいぐるみがあるんですよ。これがね、めっちゃ可愛いんですよね。こういうのね、結構嫌いじゃないんですよね。それがすごくいい味出してて。いや、でも、すごいな、これ。セットがドラムテックディアブロで、ローランドのモジュール使ってて、でですね、これ音源はミディで、スペリアドラマー3をトリガーしてるということなんで、パソコンを立ち上げながらやってるっていうことなんですかね。すごい超こだわりですよねこれ。すごいな、こうやってここまでこだわるのはなかなかいいと思います。かっこいいです。シュガーさんありがとうございます。田舎住み、古着が好きだ、楽器が好きだ、車もすげえ長いアカウント名ですね。メルカリ古着転売亀ちゃん、亀田はじめさんですね。なんかすごいね、アカウント名読むだけで亀田さんの宣伝をしてしまったというですね。いやこれも一つのアイディアですけど、いやでもですねちゃんとドラムの写真を出してくださっていて、ワンタムセッティングでスネアはラディックの現行品、バスドラの上にカウベル、シンバル類は左側がハットと
エフェクトを重ねたやつとクラッシュ、右にライドクラッシュチャイナということでですね、これはやっぱりあれですかね、カウベルがバストラの上にあるっていうのは、あ、違うんですね、ラテン系かと思いきや頭抜き3連を極めるためのセッティングと書いてあるので、これはボンゾということですかね。もう本当ですね、このセッティングもさることながらね、目に入ってくるのはね、ジーパンなんですよ。ドラムセットの置いてある横のジーパンの数、ジーパン以外もですね、結構見るとなんかチノパンとかいろいろ置いてあって、いやーこれ相当古着がお好きなんでしょうね。あ、でもこれあれですね、キックタマって書いてあるけど、タムはパールなのかな、組み合わせてあるっていうことなんですかね。さあ続きましてはですね、アッキーさん、ドラムスコ、アットマークドラムスコって書いてありますけど、6畳の部屋に2セット、セット2台置くと非常に狭いのです。6畳に2セットってかなり気合い入ってますよね、これ。手前のセットはキックが16のカノープスで、奥はタマの24インチキックにロートタムって、なんかすごいですね、24にロートタムっていうのがなんか男気があるというかロックな感じがして、しかもさらに手前のキックは16って、この差がすごいですよね、24と16って。いやーこれ2つ組み合わせたら面白いセットができそうな気がするんですよね。そういうのもなんかやってみたら面白いかななんて、勝手に人の楽器なのに勝手に想像して、そういうのが楽しいんですよね。なんかこうこれこういう風にしたらなんか俺の好みになるなみたいのがなかなか楽しかったりします。アキさんありがとうございます。お次、三浦さんですね。三浦さんはちょい見づらいですけど、グレッチのスネアをタムの位置に置いてます。あー、いいですね、このタムのところにスネアを置く系、僕も好きです。叩いたり叩かなかったりしてますが、ウッドフープを見てほしいというのが一番の理由です。大事、これ大事です、これめっちゃ大事。このね、見た目ってのは本当に大事なんですよね。本当に、うん、見た目によって自分自身もこう燃えるというか楽しくなってくるじゃないですか。だから見た目なんか関係ない、楽器は音が良ければいいんだっていう人も中にはいるかもしれないですけど、僕はどちらかというとですね、見た目重視というか、楽器そのものの見た目もそうだし、こういうセッティングでね、面白みを出すっていうのもすごく大事な要素だなと個人的には思ってます。なのでこの三浦さんのセッティングもね、大好きなんですよ。特にこのウッドフープね、見えてんのいいですよね。これ表に見えてるとなんか あのスティーブ・ジョーダンとか思い出したりするんですけどね。スティーブ・ジョーダンとかお好きだったりするのかな。三浦さんありがとうございます。本当、続きましてはですね、あ、リサイクルショップシンさんですね。この方ですね、確か YouTube の方にコメントいただいて、 Twitter やってないんですけどアカウント作って写真載せましたっていうことですね。何がすごいって、これ多分公共の音楽室みたいなの借りてやってらっしゃるみたいですけど、8時間で2700円というですね。えっていう、マジでっていうような値段で、確かうちの近くでも公共のところ僕ちょくちょく使ってたんですけど、3時間ぐらいでいくらだったかな、1800円ぐらいしたんじゃないかなって考えると、倍にして6時間でも3600円になるんですよね。そうするとそれよりも2時間長いのにそれよりも安いっていうことで、8時間2700円はなかなか破格じゃないですか。いやー羨ましいな、なんかそういうの近くにあるといいですよね。リサイクルショップ新さんありがとうございます。本当、さあそうしましてお次がですね、中林博典さん、こちらがですね、超基本的な12、13、16、20はこれ YD9000 ってことはヤマハですね。40年近く前にバラバラ揃え、現在は押し入れ、現在は押し入れなんですね。だけどこのラックのね、写真が出てるんですよ。でそこにスネアがあって、タマ、ラディック、スリンガーランド、おいいですね、いいところありますね。でそのラックがですね、僕これ知らなかったんですけど、 G ファンって読むのかな、なんかこうアルミのパイプとかそのジョイントを組み合わせて自分の好きな形の棚が作れるみたいなやつがあるみたいで、それで作ってらっしゃるんですよね。なのでこう2段あって、上段にスネアを置いて、下段にシンバルを置けるという、これめちゃくちゃ良くないですか。結構ね、スネアとかってやっぱ数が、まあ、2、3個でも増えてくると、どこにどうやって置いたらいいのかななんてなってくるかなと思うんですけど、これがあるとパッと見た時に、あ、今日はこっち使おう、こっち使おうって手に取りやすいですし、すごいですね、いいなと思って、
場所もその小スペースというか最小限のスペースで綺麗に整理しておけるので、この G ファンってのちょっと知らなかったんですけど、ね、僕もちょっと調べてみようと思います。ありがとうございます。ほんとね、こうやって知らないことを知れるっていうのはね、もう僕だけがなんか得してるみたいな感じなんですけど、皆さんもひょっとしたらね、こんな感じで知らないことを知れることあるかなと思いますので、ほんとこういう企画はやってよかったなって思ってます、勝手に。さあ続きましてですね、長吉一郎さんですね。これねすごいですよ。ラディックのまずステンレスのセットですよ。ステンレス金属セット、金属セットでサイズがキック26。きたーきたー、26ですよ。26でタムが15、16、18という、すごくないですか。15、16、18ですよ。さっき言ってたビニーポールみたいな感じですよね。それとかあのフェイスノーモアの、あれ名前なんだっけ、フェイスノーモアのマイク・ボーディン、マイク・ボーディンです。マイク・ボーディンはね、これ昔あのオジーのバンドでザック・ワイルドとかと、あとベース側の今の、メタリカのロバート・トゥルイロがやってる時にですね、やってて、もうフロアぐらいの大きいやつをタムの位置に置いてて、もう差が激しいんですよね、スネアとの高さの差が。それをねすごく思い出しました。すいません話がそれました。いや、しかしこのステンレスのセットですよ。セットの前でね、革ジャンを着て写真撮ってらっしゃるんですけど、かっこいいっすね、これ。かっこいいなぁ。これ、T シャツザフーですかね、ひょっとして。なんかそんな感じに見えなくもない感じなんですけど。これですね、この長吉さん、もう一個写真もあってですね、それがですね、タマのセットなんですね、こちら。こちらは22のキックに12と14のタムということで。まあ、比較的一般的なセッティングかなと。22のキックでフロアが14ってのは若干まあ珍しいといえば珍しいのかもしれないですけどね。フロアが14だとキックが20で、キックが22だとフロアが16みたいな組み合わせが多いことが多いかななんて勝手に思ってますけど、でも22、12、14っていうセッティングもなかなかいいですよね。なんか何にでも対応できるっていうか、ていうか僕昔フロアといえば16みたいなこう固定観念が刷り込まれてて、14のフロアっていうのはあんまり叩いたことがなかったんですよね、すごい昔、もうほんと10代とかの頃で。しばらくしてからその14のフロアっていうのを叩くようになったらですね、割とあフロア14でも全然いいじゃんみたいな感じになって、結構ですねこう14のフロアのみでやるっていうのはね好きなんですよね。なので今使ってるこの後ろにあるセットもフロアは14インチなんですよ。ただまあ14インチで全然あのフロアの役割できるじゃんって思ってて、18のフロアとか叩くとボーおー来たーみたいな打ちのめされることもあったりするんでその辺がね楽器の面白いところかななんて思ったりもしてます。というわけで長吉さんありがとうございます。このステンレスのセットいつか叩かしてください。お次がですね、影虎68さんですね。こちらが、カノープスのセットですね。 RFM キックが 22×15、 フロアが 15×15 で、ハットが15、クラッシュが17など奇数が多く、今後は徹底的に奇数にこだわるつもりですと。いいですね、そういうこだわり、めっちゃいいですね。3点セットでこれも奇数ですもんね。いやこれですね、スネアが30年以上前に買ったタマのバーズアイメープルということで、これですね特殊なんですよ。この打面側からも裏のボルトの調節ができてしまうってすっごい特殊なやつで、三叉路みたいなこう三つどもえ、なんて言えばいいんだろうなこの三菱みたいな、三ツ矢サイダーみたいな感じのチューニングキーになっていて、六角形の部分と普通の角頭四角いやつが一緒になってるキーがついてるってことなんですよね。通常のキーは、形のキーはサイドのみ、反対裏側ってことですね。で六角形がトップのみっていうことですね。でその2つが一緒になってるキーで回すと上下一緒に回るっていうすごいシステムじゃないですかこれ。なかなかこれ、なんかちょっと前になんかタマがタムでも採用してたんだ、スターかなんかで採用してた気がするんですけどね、記憶違いだったら すいません。このシステムは、ね、面白いんで、でもねこういうシステムをぶち込んでくるところが僕ね、
タマのいいところだなと思ってて、だからねタマが好きなんですよね。何それっていうようなアイデアをガンガンこう製品にもう本当に入れちゃうみたいな、その姿勢がね大好きです。タマさん愛してます。もうこの影虎さん、影虎68さん、ありがとうございます。本当わざわざ写真まで撮っていただいて、いやこのスネは本当大事に使ってください。そしてですね、ソサクさん、創作さんかな、ソサクさんかな、 SOSAKU かっこ窓って書いてある。かっこ窓ってどういう意味なのか。気分はフィッシュマンズということで、下がまだフィッシュマンズですね。これハイブリッドセットですね。タマの、タマじゃないや、パールのリズムトラベラーですね。右側、左側はこれはローランドかな、解説がありました。借り物のパールリズムトラベラーに、あ、左ローランドです。ローランドの TM2 で、スネアは9000円で買った70年代パール転ラグの謎スネアということで、ヘッドは基本限界まで張ってバキバキなサウンドに、じゃあパキパキですね、パキパキなサウンド、あ、レゲエをやってらっしゃるということで、なのでパキパキなスネアということですね。いいですねこれ、このカフスキン的なヘッドが張ってあって、いやこのハイブリッドってね面白いですよね。2つを混ぜて、ただねハイブリッドってねセッティングめんどくさいですよね。セットした後また配線して音源のセッティングがとかなってくるとね、なかなか手間で、僕もね面白い面白いと思いつつ、あの SPDS とか持ってるけど、なんかね使うのめんどくさいなって思っちゃうんですよね。一回セットしちゃえばね楽しいんですけど、何回もバラす場合とかはですね、なんかちょっと手間を考えてしまうっていうですね、なんかいけないですね、そうやって逃げる理由をいろいろ作ってしまうと。創作さんありがとうございます。ちょっと僕もハイブリッドセットもちょっと頑張ります。そしてスキマライダーさん、次の方はですね、こちらかなりスタンダードな感じで、パールのクラシックメイプルということですね。太くてふくよかな音が秀逸です。でしょうね、パールのクラシックメイプルいい音しますもんね。キックが24でフロアが16、タムは12、13、14のうちその日の気分で。いいですね、なんか優雅な感じじゃないですか。タムをこう選べるっていう感じで、これですね、写真見ると24、16と12、13、14のやつ以外にも後ろにですねバスドラが積んであったり、フロアがもう一個なんか白いのが見えたりするんですよね。この辺も多分ですねその日の気分で組み替えられるっての、いやー最高の環境じゃないですかこれ。しかもこのですね、気になったのはシンバルスタンドが全部ストレートって、これ結構こだわりなんじゃないですか、スキマライダーさん。わかんないですけど、特にそこには触れてないんですけど、シンバルは全てパイステ、ハイハットが15でライドが24のライド、すごいですね。602の青ロゴ、クラッシュは 2002K ということで、あ、他のセットはまた今度紹介します。あ、最後に書いていただいてました、すいません先読みしちゃって申し訳ないです。他のセットもね気になるんですよね。他のセットをこうね、さっきの方も6畳に2セットって書いてらっしゃったんですけど、こう何台かセットがあると適当に組み合わせるっていうことで、その組み合わせ無限大にあるんですよね。それがねドラムの楽しさというかですね、ギターが10本あっても10本組み合わせることなかなかできないと思うんですよね。だからドラムはそれができるっていうのがねいいところかななんて思ったりします。あ、ギターも好きなんですけどね、僕はギターが嫌いなわけではないです。はい、ということですね、ツイッターのご投稿をいただいた方々、皆さんご紹介したかなと思います。もしですねこれ今ハッシュタグで検索して見てたんですけど、投稿したのに出てないよって方は、申し訳ございません。コメント欄、YouTube のこの動画のコメント欄に書いていただけたら、どうにか検索して発見できるように頑張りますので、すいませんが、よろしくお願いします。そうしましたら、今度は YouTube に書いていただきましたコメントを見ていきたいなと思います。まず最初ですね、RM さん。個人的にこのセッティングめっちゃかっこいいなと思いました。ありがとうございます。いや嬉しいです、そう言っていただけると。他にも鈴木隆夫さんとか似たセッティングしてます。あ、そうですね、この鈴木さんってユニオンスクエアガーデンのドラムの方ですよね。そうそうそう、タムなしセッティングね、いいですよね。タ
ハムナシ大好きなんですよ本当に。そしてシカゴさん、動画で見ているドラムセットいつもかっこいいなと思いながら、ありがとうございます。いろいろなセットに触れられてきた、いろいろ触れてきました。自分はラドウィンプスが好きなので、山口さん、畑さんかっこいいですよね、森さん、江野正文さんのセッティングを試してみたりしてますと。所有セットは全のものなので外に持っていくのは難しいかなとまあね、持ち出すのって本当ね、ドラムってね大変なんですよね。なかなかセッティングのこだわりはワンタム、ワンフロア、ハット、クラッシュは高め。いいですね、高め。僕と真逆な感じですね。僕どっちかというと低めが多いんで、高めの人を見るとね、あ、すごいな、かっこいいなって思っちゃうんですよね。マイク・テラーナとかマンジーニーとかも結構ね、上の方について、この遠くないよとかなんか言ってるんですけど、いや遠いだろって思うんですけどね、マンジーニーのセットとか。最近はミニセットが気に入ってるので、12バス、10スネア、いいですね。ハットとスプラッシュのセットを使ってます。ボボさん風、ボボさん風ですね。ボボさんもね、みやびさんの後ろでバカスカやってるの超かっこいいですもんね。なんかもうカバンに入るっていう理由でスネア、ちっちゃいスネアを使ってるみたいなことを、まあ、インタビュー読んだ気がしますが、これにネギ坊主を加えようかと考えていますが、ネギ坊主はバコバコ叩いても大丈夫でしょうかということで、ネギ坊主はね大丈夫です。バコバコ叩いても全く問題ないです。ほんとしっかりね、ネギドラムというちゃんとしたメーカーが作っているれっきとした太鼓ですので、普通のスネアと考えて全く問題ないです。バコバコ叩いちゃってください。そしてパピコロンドンさん、電子ドラムなので参加はできませんが、皆様のセット楽しみです。 ありがとうございます。そう、皆様のセット、こうやってね、皆様のセットを皆様が見れるっていう場がすごくいいかなと思っておりますので、ほんでこういうコメントをいただくだけで、なんか、あ、この企画やってよかったなと思えますので、本当にね嬉しいです。こうやって書いていただけると、ありがとうございます。毎週スタジオで叩くので試させていただくかもしれません。あ、いいですね。こうやってアイディアを自分の中に取り入れていくっていう、そういう場ができるのはいいかなと思います。一郎長吉さん、あ、これさっき書いていただいたツイッターの方に投稿していただいた方ですね。メインは玉のスタークラシック12、14、22ということで、さっきの白いセットがメインのセットということなんですね。セットは会場の借り物ですが、ライブはこんな感じで、タムなしというか右寄せてかっこいいですね。確かにドラマーがよく見える。今度試してみますと。嬉しいですね。タムなしセッティング仲間が増えるかもしれないっていうかもしれないということで、中吉さんありがとうございます。そして、YY さん、あら、ツイッターやってないので参加は難しいですが、昔プロのロック系ドラマーにも人気のあったロックツアーカスタムです。あ、ロックツアーカスタム、これあれですね、ヤマハですよね、ロックツアーカスタムってことは。ラグがハイテンションラグって言って、こう繋がってない、こう、あ、このスネアとかはそんな感じですけど、こう一つのラグで上と下からこうボルトをさせるタイプになってるタムだったと記憶してます。タマもアートスターとか確かね、そういう感じのハイテンションラグって昔チェリーさんとかが確か使ってたと思うんですけど、不可動は叩きづらいですがまだ頑張っていますそう、不可動ね、セッティング大変なんですよね。なんか自分の椅子を高くするか思いっきり傾けるかしないと、もうこんな感じにしないと叩けないみたいな。まあ、それでもですね、さっきのマイク・ボーディンとか、あとまた名前が出てこない、マックス・カバレラ、違う、イゴール・カバレラいや、ほんと名前が出てこないそうそう、イゴール・カバレラとかもですね、結構こうスネアとタムの高さの差が激しくて、よくあれでタム回してここ行くなみたいな思ったりするんですよね。ほんと不可動はね、ただまあかっこいいはかっこいいんですよね。音もやっぱね、太くなりますし、いいかなと思います。ぜひぜひ今後も使ってあげてください、ロックツアーカスタム。ワイワイさんありがとうございます。そして、1ドラム&ミュージックさん、いつも動画楽しみにしております。楽しそうなドラム企画、ツイッターでぜひ参加させていただく、あ、これさっき、参加していただいた、1さんはですね、あれですね、タムを低くセッティングして、キックの前に何かスティックバックみたいのを置いているという1位さんですね。あれ何なんでしょうね、本当教えていただけると嬉しいです。よろしくお願いします。そして P セクションさん、
いつも楽しく拝見しております。ツイッターやっていないんでこちらから。やっぱツイッターやってない方結構いらっしゃるんですね。僕もアカウントは持ってるけどほとんどこう投稿してない状態が何年もずっと続いてたんですよ。日本帰ってきてやっと使い始めたみたいな感じなんですけど、まあそれは置いといて、りょうさんと同じで玉好きで、リンドバーグのチェリーさんを師匠と例えて、すごいですね、さすが。僕もねチェリーさん実は大好きなんですよ。スタークラシックメイプルのシルバーギャラクシーで揃えました。サイズは22のキックで12のタムに10インチのメロタム、かっこハテナハテナ16、18のフロアタム。あ、なかなかいいセットですね。ロックな感じがすると思います。パイシンバルもパイステのシグネーチャーで揃えてましたけど、最近ジルジャンの K にも興味あります。 K いいですよ。K ね、僕もねパイステのシグネーチャーも好きなんですけどね、最近なんかあれなんですかね、だんだん年齢を重ねると K ジルによるんですかね、人というのは。別に P セクションさんが年を取ったとかそういう意味ではないですけど、僕自身も昔パイステすごい好きで、あのキラキラした感じいいなって思ってたんですけど、いつの頃からか気がついたら、あれ K ジルいいななんて思ったが、最後 K ジルのなんか罠にはま、罠って言ったら言葉悪いかな、もうずっと K ジルになっちゃったんですよね、いつの間にやら。何なんでしょう、まあそういうなんか流れみたいなのがドラマの中にはひょっとしたらあるのかもしれないですね。P セクションさんありがとうございます、コメント。そしてトモ兄ちゃんさんですね、これいつもコメント、これって言っちゃったこちらいつもコメントくださるトモ兄ちゃんさんですね。りょうさんのセットはいつも個性的でかっこいいですね、ありがとうございます。自分は十数年前まで実家に2セット分置いてあったのですが、処分しました。ああ残念ですね。最初に買ったのはタマのファイバースター知ってますかでした。ファイバースター、僕ね昔知り合いからねタマのセットをいただいたことがあって、もう使わないからっていうことで、それがねひょっとしたらファイバースターだったんじゃないかっていう記憶があるんですけど、でもロイヤルスターっていうのも昔シリーズであったんで、ひょっとしたらそっちかもしんないしって、もうそれも僕も処分してしまったのでわからないですね、覚えてないんですけどね。いやーでもいやーなかなかね使う機会少ないとねそうなってしまいますよね、どうしても。僕も昔の買ったタマのスタークラシックも結局売ってしまったんでね、買うときはもう何十万ですよね、売るときなんか二足三文ですからね、ドラムセットなんて本当によっぽどプレミアがつくようななんかヴィンテージとかでない限りはなかなか大変ですよね。トム兄ちゃんさんありがとうございます。そして川瀬健二さん、はじめましてこんばんは。3年前から始めたシニアおじさんです。ドラムセットはパールの中古で22バス、14スネア、12タム、13タム、16フロアです。お、結構こう一般的なセッティングですね。保管は会社の事務所、私だけの仕様なので机の下に机の下にドラムがあるんですすごいですよね。休憩時間にバス、スネア、ハイハットで、週末はフルセットで楽しんでいます最高じゃないですか川瀬さん、マジでいいですね。机の下にドラムセットがあるってなかなかなんかないですよね。しかもご自身個人事務所ってことですよね、多分私だけの仕様なのでってことは。休憩時間にこうキックとスネアとハイハット、その3点で叩くっていう、いや素晴らしい環境ですね最高だと思います。川瀬さんありがとうございます、コメント本当にいただきまして。そしてタマパイステさん、参加させていただきます。練習中の残響参加の動画つけた、あこちらですね、さっき紹介していただいた、ツイッターの和田直さんですね、和田直さんありがとうございます。こちらではタマパイステさんという名前でSNS が変わって名前が変わるとこう同じ人なのかどうか分かんなくなるっていうその辺をまあ推察してですね対応していきたいと思います。僕もタマ大好きですよということでありがとうございます。よかったです、タマ好きが、タマ好きに知り合えると僕も嬉しいです。タマパイステさん、もうそうですね、タマパイステっていう名前からしてもそうですよねありがとうございます。いつかあの20インチの深さのキック叩かせてください、よろしくお願いしますそして
リサイクルショップ新さん、こちらですね、さっき の, あの8時間2700円の方ですね。しかも広いですね、50平方メートルですねの広さを一人で独占し、8時間で2700円という破格で毎週土曜に練習してますということで、最高じゃないですか。ドラムはパールの2タムのフルセットが置いてあり、そこに自分のスネア、グレッチ G4160 とツインペダルエリミネーターとチャイナスプラッシュなどを持ち込んで遊んでますと。年に何回かバンドメンバーもやってきて一緒に練習し、ワイワイで打ち上げするのが楽しみです。もう最高じゃないですか、いいですね。しかも、もうね、8時間2700円、やっぱ、ね、そこに惹かれちゃいますよね。あ、地元の図書館に併設されている公共の音楽スタジオということですね。なかなかいいんじゃないですかね、最高の環境だと思います。リサイクルショップ新さん、コメントありがとうございます。写真まで撮っていただいて。そして浜本明さんですね、こちらはですね、タモのスタクラをメインにパールヤマハなど5セットで、ジルジャンパイステマイネルなどのシンバル群をベータースティックん？ベータースティックで、文章が一旦切れてますね。最近またヤマハのショーケーセットを購入しましたが、ほとんど自前を持ち込んでの演奏がありません。なんだかんだでカスタムするのも好きで増えた感じで、あ、でもカスタムね、いいじゃないですか。それもまたね、いいんですよ、カスタムして楽しむって。その楽しんでる時間が一番大事なんで、ね、演奏だけが楽器じゃないんですよ、正直言うと。でセットを置いている場合が多いので、自前のセットの出番が…そうなんですよね。なかなか自分で持っていくとなるとね、運ぶのも大変だし、すでにそのライブハウスにあったりもするので、使う機会ってなかなかねないかなと思うんですけど、こういう企画でこうお互いに紹介できると、そういうなかなか使えないキットも活躍の場を得られるかななんて思ったりもします。これ、あ、もう一個コメント同じで書いてくださってるんですね。なんだかんだでタマ、ヤマハ、パールなど5セットありますと。でシンバルはパイステジルジャン、セイビアンなどをベーターで叩いてますということで、旗本明さん、ありがとうございます。ということでですね、全員紹介させていただいたかなと思います。 Twitter で15名の方で、YouTube のコメントに12名の方に書いていただきました。本当ありがとうございます。こちら最初にもお伝えしたんですけど、皆様のアカウントですね、あの Twitter の方はですね、概要欄にリンクを貼らせていただいておりますので、よかったらですね、そちらから飛んでいただいて、他になんか写真だけの方もですね、演奏動画とかいろいろ載ってたりですね、セッティングをちょっと微妙に変えて、なんかタムのところにスネア置いてみるとかね、そういうのをやってらっしゃる方もいらっしゃるんで、結構ね見させていただきますので、皆さんもよかったらリンクで飛んでいってみて、お互いにこう情報共有なんかされてみてはいかがでしょうか。両端中といった感じですね。第1回あなたのセット何ですかなんですけどね、本当にもうね、やってよかったなと思いまして、もう何よりこうやっぱ自分の知らないことを知れるっていうのがすごく大きいなと思ったんですよね。こう知らないセッティング、そんなアイディアがあるんだとか、あの棚を作る G ファンでしたっけ、あれとか、あと知らないドラマーですね、あ、こんなドラムの人いるんだって、僕知らなかったわっていうのを知れるっていう、ね、こんなセッティングがあるんだとか、こんなセットで叩いてる人いいんだ、羨ましいなとかね、いろいろ知ることができるので、なかなかそういうのってやっぱりこう、ね、情報源が少なかったり、まあ、情報の嵐みたいな時代と言われてますけど、それを発掘していくのが大変だったりするので、なんかこう一気にそういうのを知れる場があるのもいいのかななんて思いまして、ぜひね、まあ、個人的に単純に楽しかったっていうのもあるんですけど、こういう機会をまた設けて何か企画できたらなと思いますので、その時は皆様ご協力いただけると嬉しいです。どうぞよろしくお願いします。というわけで、今回ご参加いただいた皆様ありがとうございました。第1回あなたのセット何ですかでした。ドラマーの田中亮でした。タムタム。